こんにちは、はじめまして。いろいろお世話になります。ヘディナイドモシメ、本日自己紹介をさせていただき誠にありがとうございます。私は2017年にパンネシ高校を卒業し、2018年、大学科学学部入学して3年生まで勉強しました。現在は大学を辞めました。私は人々の観光に対する関心は強い。大学3年時から日本語少しずつ勉強しました。2025年2月16日 JFDA 日本語試験を合格しました。それだけではなく、観光食品、観光器具などと今後ますます発展が見込まれる医療関連観光食が好きな私。細いので細かい配慮域といった日本の観光の仕事に必要な知識と技術を学びました。2025年1月12日と16日に観光特定の評価試験を合格しました。日本の観光として世界中でもっと評価される人になりたいと考えて、日々観光の知識と頑張って覚えています。将来の観光福祉士になってお嬢様信頼される人になりたいで、インターナショナルトレーニングセンター観光師専門学校で観光ができる仕事がある薬を飲むこと、軟膏を塗ること、脂肪を張ること、目薬を入れること、体温計を使ったこと、自律血圧測定を使った仕事と反対と学びました。私のおじさんは看護医者で、おじさんのクリニック病院で1年間勤めました。その時もお医者のから看護を頼まれた時、看護職員は自分の考えや思考ではなくて、看護職のことは一番の考えなければならないと理解しました。私は看護をする時には、人間の尊敬と自律支援が大切と思います。御社が高い技術看護業者のမြန်မာ参拝から知ることになりました。私は自身は惚れ込んだ魅力がある看護職員として誇りと夢は目標達成して日本の皆さんと一緒に仕事をしたいと強く御社志望しました。御社へ希望させていただきます。どうぞよろしくお願いします。